つも言ったんだけど、昨年度の岡山県の認知度が41位なのね。だから岡山を PR するためのお宝を各自でそれぞれ見つけてきてちょうだい。以上。岡山といえば白桃、マスカット、きびだんご、桃太郎、宮本武蔵、エトセトラ。どれもなんだかな。なんて言ったらいいのかしら。ありきたり、つまらない。もっと脳みそにしわ寄せて考えてみたら。身近。ねえよ。ああ、もうこんな岡山に何があるんだか。そして私は本部近くの国志神社というところへ神頼みをすることにした。良いお宝とのご縁がありますように。よし。米米米赤米。奏者の赤米はこの国志神社の神事用に約1000年も栽培されてきたのか。赤米は門外不出でも、この岡山県では一般用に開発した赤米がある。隊長の言っていたことはこういうことだったんだ。隊長、見つけましたよ、お宝。本当は神事用の赤米を持ってきたかったんですけどね。でもこの赤鬼餅はその神聖な血を受け継いだ日本で唯一の赤米なんです。それって遺伝子が含まれているとか。はい。そう、なかなかいいんじゃない。ちなみに赤米を使った商品も総社ではたくさん売り出されてるんですよ。